予報円と暴風警戒域について押さえておきましょう。予報円とは点線で書かれており、予想された時間に台風の中心が到達する可能性のある範囲を予想しているものです。暴風警戒域とは実線で書かれており、予想された時間に台風の中心が予報円の中に来た場合、暴風域に入っている可能性の範囲を示しているものです。この暴風域とは一般的には風速25メートル以上の猛烈な風が吹いている範囲のことで、この風の中では大人でも立っていられず、また建物も大きな被害を受ける恐れがあります。自分の住む町が予報円に入っていなくても台風の強風域に入る可能性があります。ぜひ2つのポイントを押さえ、安全な通勤やお子さんの送り迎えにお役立てください。